私のチャンネルへようこそ JBN1 ビュー。企業利益と自己実現というジレンマ。タッキーとキング&プリンスへの退社に見る退社進行と残留進行。組織の形は時代によって変容していくもの。芸能事務所に限らず、ほとんどの企業というのはまず一番に利益を追求することを考えるでしょう。多くのアイドルを抱える芸能事務所も、アイドルとしての彼らの夢を叶えていくためにはまず利益をしっかりと生み、アイドルに投資できる経営体質が必要になります。利益を無視してまで夢を追うことは、逆にアイドルとしての彼らの生活を脅かすことになりかねません。ただ近年はコロナウイルスの影響もあり、コンサートなどの興行は激減し、ジャニーズが長年培ってきたビジネスモデルから根本的に収益構造の見直しを迫られたことでしょう。そんな中、多くのアイドルを継続して抱えていくには、やはり大きな売り上げや利益をしっかりと出していく必要があったはずです。その中にあって、ある程度利益を優先せざるを得ない現実的な事情と、キング&プリンスへの脱退するメンバーやタッキーの思いが噛み合わなかったのかもしれないと、私は想像してしまいます。今回のタッキーやキング&プリンスへの件を受けて、ジャニーさんが生きていたら、というファンの声もちらほら目にしました。確かに、ジャニーさんという特別な存在がいたならば、彼らの気持ちを何かしらの形で抑え込むことができたのかもしれません。ただ、ジャニー喜多川さんが存命だった時代にも、個人的な理由によるグループの脱退や解散はありました。例えばそれが、海外留学だったり、ソロデビュー志向だったり、事務所外での活動だったり、理由は様々ですが、今に始まったことではないように思われます。ジャニーズに限らず、芸能界全体を見渡しても、以前より組織に個人を縛り付ける力は確実に弱くなっています。時代が多くの選択肢を許容するようになった面もあります。とはいえ、組織と個人の思いが擦り合わないことは、今も昔もあり得ることなのだと思うのです。私自身、会社員という肩書きで四半世紀を過ごした中で、多くの仲間を見送り、また私自身も転職を通じて組織を離れる経験もしました。ジャニーズの世界と会社員の世界を単純に比べることは難しいかもしれません。ただ、長年組織に属する人間として思うのは、組織を去る者、組織に残る者、それぞれに譲れない信念があるならば、それは残念ではあるものの、誰にも止めることはできないということです。組織は常に同じ形を保っているわけではありません。組織のミッションやアプローチは、組織としての成熟度や時代のニーズ、また組織を構成するメンバー個々の考え方や経験などによって変化をしていきます。アイドルグループもデビューした当初から成功や失敗を繰り返す中で、グループに求められる姿もメンバー個々の考え方も変容してくるものです。その中でグループのメンバーが両立不可能な信念を持ち合わせたとしたならば、どちらかが信念を曲げるか、それぞれの道を歩むか、そのいずれかしか選択肢はないように思うのです。会社員とアイドルの間に決定的な違いがあるならば、それはファンの存在だと思います。アイドルという存在は、ファンがいて初めて成立します。ファンが喜んでくれるから、アイドルはアイドルとして存在することができるのです。ファンのことを思って、グループを維持するために、信念を曲げるという選択は、あるいはあり得るのかもしれません。ただ、組織を去るアイドル、組織に残るアイドル、それぞれにファンを喜ばせるための異なる信念を持っていて、それを曲げることでファンを喜ばせることができないと思うならば、やはりそれは残念であるものの、止めることはできないだろうな、そう私は今回の件を通じて感じました。かつてない流動的な時代の中で、多様化する個人の思いを組織として受け止めることが、結果として叶わなかったことは、本当に残念だと思います。あるいは、ジャニーズ事務所という組織の在り方を根本的に問われていると言えるかもしれません。
一方で、去るにせよ、残るにせよ、それぞれが信念を持って決断した結果であるならば、涙が出るほど悲しいですが、ファンとしては受け止めるしかないという思いです。タッキー、キング&プリンスへの5人、そしてこれからもジャニーズ事務所に残る多くのアイドルたちにとって、その信念に間違いがなかったと思える結果が伴うことを、ジャニーズのファンとして切に願うばかりです。ジャニーズを愛するおじさんが考えるアイドルと世相のあれ、これ。11月に入って、ジャニーズには2つの大きなニュースがありました。一つは、11月1日に発表された、ジャニーズアイランド代表取締役社長、タッキーこと滝沢秀明さんの退任と退社。もう一つは、11月4日に発表された、キング&プリンスへの岸優太くん、平野紫耀くん、神宮寺勇太くんの脱退と退場です。どちらの発表も、ファンはもちろん多くの方に衝撃を与えたものでした。1ヶ月ほど前には想像だにしなかった、いずれもジャニーズ事務所の今後の在り方をも揺るがしかねない大きな出来事で、ジャニーズファンである私自身も大きなショックを受けました。率直に言って、悲しいです。私が40年近くジャニーズのアイドルを見てきた中で、この一連の出来事は今までで1、2を争うほどショックでした。タッキーもキング&プリンスも、間違いなく創始者なき後のジャニーズ事務所を牽引する存在だと信じていました。それだけに、一体どうしてこうなってしまったのだろう、という思いがあります。一ジャニオタとして、タッキーがアイドルを辞してまで、ジャニー北川さんの後を継いで、プロデューサーという裏方へと転身したその決意の重さを感じていました。2019年1月に、ジャニーズアイランドの代表取締役社長、そして同年9月に、ジャニーズ事務所の副社長に就任して以降も、ジャニーズ JR の育成やプロデュースを中心に、常に精力的に活動し、裏方にもかかわらず、その存在感は誰の目にも明らかなものでした。ある意味、人生をジャニーズに捧げた人、と言っても過言ではないでしょう。それが、わずか4年足らずで、タッキーがあれだけ愛したはずのジャニーズ事務所を去らなければならなかった、という事実に、愕然とします。そんなに簡単に諦めるような人ではない。そんなに簡単に折れるような人でもない、ジャニーズを愛する人ならおそらくそう感じる人も多いはずです。そして、タッキーがジャニーズを去る、それが意味する事態の深刻さを、ジャニーズのファンであれば容易に想像できるはずです。キング&プリンスを、ジャニー北川さんが晩年超愛し、彼が最も心血を注いだとも言えるグループです。人気と実力の両方を兼ね備えた、まさに今後のジャニーズ事務所を引っ張るべき存在です。事実、現在のキング&プリンスをデビュー時点で誇っていた才能をしっかりと磨き続け、愛されるキャラクターもそう待って、デビューを果たした多くのグループの中でも圧倒的な存在感を放っていました。私は、トラビスジャパンが全世界デビューを果たした後、おそらく次に世界へ攻め込んでいく大本命はキング&プリンスだろうとさえ思っていました。特に最近の5人が見せるパフォーマンスは、世界を目指す本気度が伝わるものでした。それだけに、少なくとも脱退、退場する3人のコメントを聞く限り、彼ら自身が下した到底そのレベルに至っていないということに、私はしばらく理解が追いつきませんでした。タッキーの退社とキング&プリンスへの脱退、それぞれの直接的な原因はおそらく全く異なるものだったのではないかと推測しています。2つの出来事の因果関係について、憶測記事もおそらく多いことでしょう。ただ、少なくともキング&プリンスへのメンバーから発せられる言葉からは、その原因としてグループ内での方向性の違いが一番大きかったのではないかと思いました。事務所が示した活動方針に対する考え方の違いも、あるいはあったのかもしれません。ただ、キング&プリンスへの脱退劇は、彼らがそれぞれに考えていたであろうエンターテイナーとしてのあり方を、最終的にこすり合わせることができなかった結果のように感じています。
ジャニーズ事務所が5人のキング&プリンスを維持することができなかったことは、残念ながら紛れもない事実。キング&プリンスがジャニーズ事務所にとって将来を担う大切な存在であると同時に、今のジャニーズ事務所の売り上げを大きく支える存在であったことも間違いないでしょう。キング&プリンスを維持できなくなることで被る損失は、我々ファンですら容易に想像できます。当然事務所が維持するための最大限の努力をしないはずはありません。しかし結果だけ見れば、やはり彼らが抱える問題を事務所が解決することはできなかったと言わざるを得ません。また、タッキーにしても、はためから見れば、社内での立場を確立し、ある程度の裁量を持って自身が実現したいプロデュースや更新の指導に邁進していたように思っていました。組織を離れた今も退社に関して明確な意見などの表明を行ったわけではないため、本当のところはまだ何もわかりません。ただ退社という決断に至ったということは、自身が考えていたより大胆な戦略や投資が今のジャニーズ事務所では難しいと判断したのかもしれません。丸私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために、私のチャンネルを購読してください。最後まで読んでいただきありがとうございました。